さあ、じゃあ本日もやっていきましょうか。おー、神社も帰ったから。お、今日は謎の男が来る20日か。いやー、ちゃんとあのロボットも働いてくれるね。もうそろそろイベントっていうイベントなくなってきて、カップルクルーズを復活させようと。つまりデートって。あ、一応デートできるんだ。でもここでデートを始めちゃったら、あれなんだよね。あれだよ。浮気したっていうことが発覚してしまうから。で、今日は、水色も、オレンジ色の矢印もないな。今日は何にもないのか。お、え？ん？ローズマリー、シラン、ホウキクサ、なんだ。薬草集め。新しい任務が入ってる。これは普通の依頼ボードな。消えちゃってるよ。薬草集め。あれ？もうし、物が、場所が変わったのか。で、ほうき草？あ、ゼロだ。ん？なんだろう。気になるな。なんか意味、ありげな。依頼にカウントされないっていうことは珍しいな。イベントってなんかあったっけ？イベント L だっけ？ J だっけ？ J か。今日は、発見が終了したってぐらいか。で、年末のイベントね。あ、もうそろそろ、先生の誕生日だね。なんか関係あるのかな？ちょっと見に行ってみようか。まあ、素材は回収した後だったから、おそらく、表には何もないはずだね。まあ、今、探しに行ってますよっていう感じだね。じゃあ、キングを今日乗ってっか。お、うまいこと出られた。そんなに、なんだろう、薬草集めおかしいことはないと思うんだけどな。バグではないもんね。いやいや、謎の男や。そうそうそう。ここら辺、全部買っちゃおうか。で、空豆は、まあ、空豆はいいか。さよならミートボールっていうもんあったんだ。一応家具もランダムでやって、OK。まあ、次の日も家具も、どんなの出るか調査しないとね。ああ、斬新なディスプレイクローチセットね。これは持ってるな。一応、ファンク先生に、持っていっとこう。あ。いやー、ふすんでのところだったな。で、出てくるかい？まあよ。そこにおったら邪魔にならんか。意外となかなか出てこないな。外と中では、というか時間が違うからね。外にいるじゃないか。どこいるんだ。瞬間移動してる可能性、あ、意外と近かった。Thank you. しかし、なんでこんなにいっぱい依頼くる。Thank you. で、どんどんこなしていきましょうか。Thank you.シンプルに草集めにっていうだけだったのかな。まあ今後何かに使えるんだったらぜひとも好感度とか入れていきたいけどね。
あーまあまた何かあれば保存するみたい、取り始めるっていう感じでやってみようかな。馬に乗れんわ。今日土曜日だから何かイベント協会でやってないかな。やってないか普通に。これはいつもお金寄付できるんだね。オルガンは何も再生できない。いやー見れる。もう普通に戻れたのかい？さあ、じゃあ本日もやっていきましょうか。とりあえず昨日は何ともなかったね。その、なんだろう、薬草の依頼をこなしただけだったな。こんなにシャラーンってなってたっけな。もう意外とイベントも起きにくくなってきたのかな。もうそろそろなんだろう、恋愛イベントとか起きたらいいんだけど。お役所日和ですね。お役所日和。バージェスも呼んでくれるタイプになったのか。え、なんだい？町役場より、おお、イベントかな。ああ、違った。28日に伝統ある冬至祝いを行います。焚き火踊りやバーベキュー、そしてカウントダウンと花火で1年を締めくくります。時間通りにお越しくださいと。お、アンディから、お菓子くれることもあるんだ。うん。じゃあもしかするともうイベントってほとんどないのかもしれないな。どうしようかな。その、その他っていう箱作らなかったっけ。ああ、クズに入れとこう。クズも結構いっぱいになってきたな。このワークショップ助手。これ売るか迷うな。ここのサンドロックでは使わないからな。じゃあ、金のやつは何だったんだろうな。サンドライク、崩し。この魚あまり使わないんだよね。ついでに今日はお寿司とかプレゼントしていて、140もいらんな。クイックビルドして、じゃあもうそろそろ結婚とか考えていった方がいいのかな。そのイベントのね、2つの、なんだっけ？アルバムだ。イベントあと2つなんだよね。結婚式で2つなのか、あ、でもストーリー、まあここはもう完璧だもんね。あそこで写真撮ったやつか。ああ、なるほど。ああ、違う違う、アルバム。イベント。ああ、でももうそろそろ結婚とか考えた方がいいか。とりあえず、アミラさん。とりあえずって言っても悪いけど。アミラさんに告白しようと思うから、アミラさんに普通に結婚でいいかな。ここら辺でプロポーズできるのかな？ちょっと。まあ夜になったらちょっとプロポーズしてみようかな。今日は。じゃあいい時間になってきましたね。7時。デートに誘い出して、プロポーズしてみようか。はい。デートにね。あ、で、H だっけ？関係性、アミラさん。で、好みは優雅なブランコとフラワーボックスか。ねえ、もうデートも結構命がけだよね、するの。周りに恋人がいないかも把握しながら。とりあえず、優雅なブランコと、あれを買いに行けるね。
れ、まだやってたっけ。あ、よかった、入れた。入れなかったらどうしようと思ったけど。じゃあ優雅なブランコと、とりあえずこのフラワーボックスを一応買っといて、で、地図を開けて、うん、あ、できそうだね、プロポーズ。ここで一応、そうだね、一応8時になったら、あの、なんだろう、あの、天体観測できるからして、プランとしてはね。あ、もうできるじゃん。まずは天体観測しようか。ああここにミアンがいるとは思わなかった。こうなったらもう二人、あの、別れたという、あの、判定になるんだよね。別れたというか、仲間になってる。いやー、失敗したな。労働してやり直そう。後味が悪いけど。という感じで、その感じで労働してきたけど、ミアンはそこにいるね。ミアンがここにいて、このブルームーン酒場には、一応中にグレースがいるな。とりあえずミアンがそこ登って、うん。どっか裏から行けないか？いつもそこで作業するんだよね。思考を変えようか。まずはベンチに座って会話するか。一応誰もいないことを確認して、うん、家に入ってるね。ここもね、遅い時間過ぎると使えないんだよね。じゃあ終わしておしゃべりで、まずは褒めとく。見た目を褒める。で、次は好みのこれ、優雅なブランコね。優雅なブランコの方をプレゼントして。アイデアが思いついたらしい。素朴なキャビネットも結構好きだったよね。じゃあ、あとはちょっとルートを見ながら、ブルームーン食堂。ちょっと怖いなぁ。ここを来たら次花火するか。花火も必要な素材揃ってたはず。で、ここで花火。花火を一緒に遊ぶ。青と赤ね。青、とりあえずこういうイメージで、これで6つか。ちょっとハートにしたかったけど、このリサイクルできるか。なるほど。こうやって、これもリサイクルして、これでハートっぽくなったような気がする。で、真ん中に顔を描いとくか。ゲイ。あ、そういえばひっくり返るんだった。空に打ち上がるとき。それ忘れてたな。一瞬だとしても、花火はとても大きな喜びを運んでくれるのでした。
とても魅力的です。じゃあで調べて、ブルーブン食堂はどうだ、グレースいるな、グレースいるし、ミアンはまだここにいるし、いろいろ、いろいろ大変だ。食事は絶対したんだよな。食事、天文観察で、4。確か4だったよね。3だったっけ。で、今は4残しといて、いろいろ後の行動単数も気になるよね。とりあえず食事は済ませちゃおうか。入ったところに、どこにいる？上か。あ、グレース向こうの部屋にいるんだね。じゃあ今の間に食事しちゃおう。あ、違う違う。Back then. とりあえず会話はしとくけどね。とりあえず、コード4残していこうかな。仕事について聞く。お客様と意見が合わないこともありますが、幸いにもアルビオがお客様を説得してくれて受け入れてくれているのです。ほう。で、ギフトでもう一つの、そうそう、フラワーボックス。もうこれで十分なぐらいだけど、ご飯食べておく。好きなものって言っても、ヒスヒスっていうのがあるからな。メインディッシュ、ドリンク一杯ね。とりあえずジュースか。スイートベリージュース。うん、大丈夫、大丈夫。で、ラザニアは、どれだ？ラザニア。トマトのスクランブルエッグ。お、これで全部かな。で、体力は、100以上にしちゃおうか。OK。行動は回復しなかったか。よし、ありがとう。興味あること聞いてもよかったけど、最後の天体観測にはちょっと体力を残しておきたいからね。で、一応外に出てきたのはいいけど、ミアン、まだだ。ちょっと時間を見計らって、大丈夫だね。次の日の3時まで大丈夫みたい。ちょっと慎重に行こう。こっから怖いね。あ、じゃあこっから見ていって、あくびをしてるね。白いルートないか、ちょっと開拓してみよう。どうだ、以上オーブだな。そっちからぐるっとはいけないもん。ここ行ったところでって感じか。ミアンは何時まで作業するんだ。一応デートプランはしっかり練ってないけど、やっぱりあの真上通るとダメだよね。とりあえず天体観測で3つで星座見つけて、でかっこいいところ見してプロポーズという流れにしたよね。とりあえず23時まで待つか。よし、23時。あ、よし、ミアンが動き出したね。で、ミアンが一応お家の中に入ったことを確認したら、もうなんだろう、
まあ本当に浮気なんだけど、一応こう画面の、よし大丈夫大丈夫、カチッて音がした。下からじゃあこっちのデート行きましょう。で天体観測4つね。苦い笑い座とフェネック座とトビゴ座が見れるといい。苦い笑い座はなんか台形のやつもね。あ、フェネック早いな。これだね。フェネック。次が苦笑い座か。台座のやつだね。全部は覚えてないんだよ。苦笑い座、苦笑い座。こっちだっけ？苦笑い座、苦笑い。あ、これだ。で、苦笑い座。よし、1分ぐらいやるから、トビウオ座、くねくねね。くねくねこ。まだ見つけてなかったような気がするな。くねくね？これ違うね。これ。ここら辺じゃない。時間あれ、あれどもって感じだな。くねくね、くねくね、くねく。絶対違うしな。25秒。ここら辺か？うん。違う。あ、これか？ん？どれ、どれだ？あー、足りんかった。まあでも、好感度としては結構いい方だもんね。いやーもう一つ、行動ポイントが残ったら、こっちのジェットコースターか、回転木馬行きたかったね。もう少ししたらあれできるんじゃないかな。なんだっけ？ゴーカート。まあじゃあ、ちょっと失敗しちゃったけど、予定通り、プロポーズするか。プロポーズするのは、エルシーは洞窟にこもったまんまだから、気にしなくていいとして、よし、あそこだね。ちょっとデートというか。馬には帰ってもらって。いや、アミラさんと。じゃあ、プロポーズしていきますか。恋人にプロポーズする。多分、ハートはいらないはず。もちろんです。ありのままの自分でいられる人は他にはいません。ずっとお互いを支え合って生きるといいですね。お、恋、リングはいらないのか？お、ああ、これまで恋人だった人は、ダメになっちゃうんだね。で、一応決めてるんだよ、名前は。ダーリンにしようと思ったんだけど。ダーリン二つある？ダーリン。ダーリングと？ダーリン。差が上がるのと下がるのがあるんでね。まあこの下の方にしよっか。まあ、結婚式を始めますか。お、結婚式を再開するには聖堂に戻りましょう。決定。あー、なるほどなるほど。ああ、なるほど。日を選べるんだね。まあ、一日空けてこの日にしようか。ファンが再生のなんだろう。誕生日と被るのもなんだしね。じゃあ、ここで結婚式の準備。3000円。朝の7時から23時に聖堂に行きましょうと。ダーリンって言うんだね。最近新しい、雲仙のところがそのまま変わったというか。で、料理？
ああ、料理を始めるのよ。パートナーは毎日料理してくれます。おお、おいしいキノコ。おいしいキノコって作ったことないな。その他のやつは作ったことあるけど、おいしいキノコなんだそれ。一つずつ作ってもらう。生ゴミもある。体質。何何、え、とりあえず写真はしておこうか。こんだけか。スマイルはいまいちだからな。もうちょっと微笑む的なスマイルあればいいんだけど。で、うん、まあいいか、これで保存する。 OK、 じゃあこんな感じでね、今日もしまいにしていきましょうか。まあ2日後に結婚式ですかね。今日は本当に完璧な一日でしたね。私がなぜあなたを好きになったかを思い出しました。このような日が必要だったのです。ありがとう。を言ってしまった。まあもう次の日になっちゃったからね。ついでにだけど、おう、真実の愛。ちょっと好感度下がるんだ。で、他の人たち、あ、ニアとか友達になっちゃうんだね。ジェーンスさんとかゼロになっちゃった。まあ、また好感度上げていくのが楽しみだね。ここら辺は頑張っていかないと。さあ、じゃあ一旦家に帰るか。最後まで動画を見てくれてありがとうございます。このチャンネルではゲーム実況動画をまったり配信していきますので、次の動画も楽しみにしていてください。よろしければチャンネル登録、高評価も押していただけると動画作りの励みになりますので、よろしくお願いします。ではそれでは。